2023年10月10日、ウクライナ東部ドンバス地方ドネツク州の州都ドネツク市近郊約 13km 北東にあるアウディーユカ市当局の関係者が、ロシア軍が同市への攻撃を強化していて、激しい戦闘が起こっていると述べているとして、ウクライナのメディアなどが報じているよ。アウディーユカは2022年2月24日にロシア軍のウクライナ侵略が開始される以前からドネツク州で反ウクライナ政府を掲げて、ドネツク州の独立を目指していた新ロシア派武装勢力との戦闘が発生していて、ウクライナ側が要塞化を進めていた場所だな。そうだね。さて今回はアウディーユカにおいて、ロシア軍が反撃に出ていることについて詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。ロシア軍がウクライナ領に侵入する2日前の2月20日に、州都ドネツクを拠点とする新ロシア派武装勢力がアウディーユカ市内にロシア軍より一足早く突入していたけど、同市を守るウクライナ軍によって撃退されていたが、24日以降にロシア軍が主要目標の一つとして同市への攻撃を開始し、それ以降戦闘が続いているものの、ウクライナ軍はここまでアウディーユカを死守しているよ。そのアウディーユカにおいて、これまで以上の激しい戦闘がここ数日続けられていることが伝えられていて、ロシア人ブロガーが運営する軍事ブログによれば、11日時点でのアウディーユカ方面の戦況についてはロシア軍がウクライナ軍の防衛ラインを突破して、アウディーユカの北にあるクラスノホリフカ南西側にある高台を占領したとして、この地点はアウディーユカを見下ろせる絶好のポジションであり、ここからの火力支援によって、市街地の包囲を容易にするだろうとした上でさらに、ロシア軍は鉄道の線路を越えてクラスノホリフカの西にあるベルディチ郊外にも橋頭保を確保することに成功したとブログ上で報告をしたんだ。その一方でウクライナ軍参謀本部からは、ロシア軍がアウディーユカ方面への攻撃を大幅に強化しており、戦車や装甲戦闘車両に支援された3個大隊を投入していて、アウディーユカとネネキー・ケラミック・ペルボマイスキーなどの方向で攻撃を激化させ、過去24時間において108件の衝突が発生したとする報告があり、我が軍守備隊はロシア軍による全ての攻撃を撃退して、それまでのポジションを保持し続けていると発表しているのであるが、ここまでのところロシア側、ウクライナ側双方の主張を裏付ける動画や画像などの視覚的証拠は、インターネット上や SNS 上には公開されていないため、どちらが真実であるかの確証は得られていないぜ。アウディーユカでロシア軍が攻勢に出たことを受けてインターネット上では、ロシア軍はウクライナの反攻が攻勢限界点に達したと判断、逆襲に転じたと思うなどと分析するロシアビーキの書き込みが挙げられていて、その書き込みでは、今回の一連のウクライナ軍による反転攻勢を、第二次世界大戦の独ソ戦のクルスクの戦いに当てはめていて、同じ流れになると考えているらしい。その書き込みにはロシア軍は独ソ戦のクルスクの戦いに倣い、ウクライナ軍の反転攻勢を重構築防御隊に誘い込んで迎撃し、西側諸国から供与された兵器で武装したウクライナ軍を消耗させ、消耗の後に逆襲に転じる戦略だとし、ロシア軍は反転攻勢が始まって3ヶ月以上をこの戦略で戦ってきた結果、戦略通りにウクライナ軍は消耗して予備兵力も尽きた状態に陥ったと判断し、ロシア軍は逆襲に転じたものと考えると書かれ、イスラエルがハマスによって攻撃を受けたことによって大規模な戦乱が再発したことにより、西側諸国からのウクライナへの援助は減少するものと考えられるので、ウクライナはこれから劣勢になるものと考えると結んでいるね。しかしこの書き込みについてはいくつかの事実誤認があるとの指摘が出ていて、まずアウディーユカはロシアの侵略が始まる以前から、ウクライナ軍と新ロシア派武装勢力による戦闘が継続しており、ウクライナ軍は侵略が始まる以前からアウディーユカを確保していたってわけだ。そして、ウクライナ軍は2017年に起こった戦闘においてもアウディーユカを保持していて、同市の防衛に徹しており、今回の反転攻勢の攻撃軸にアウディーユカは入っていないために反転攻勢による消耗はないぜ。今年の6月初旬から始まった反転攻勢作戦の核攻撃軸において、ウクライナ軍の進撃の速度は遅いものの前進を続けており、
攻勢限界点に達したと判断する情報は全く存在していないってことになる。また、ウクライナ軍の予備兵力に関して正確な情報は少ないものの、西側諸国から供与約束された戦車や歩兵戦闘車などの装甲戦闘車両は続々とウクライナに到着していて、それらの操縦訓練もまた継続されており、予備兵力の増強は現在も続いていると見られているな。今回のロシア軍によるアウディーウカへの攻撃については、アメリカのシンクタンク戦争研究所が10日、ロシア軍が局地的な攻勢に出たと分析していて、ウクライナ軍の優勢が伝えられている戦略的に重要なザポリージャ州ロボティネ周辺から、ウクライナ軍部隊を増援としてアウディーウカに向かわせるように仕向けることが目的である可能性が高いと指摘しており、その他にもウクライナ軍の意識をザポリージャ州からドネツク州に向けさせる用途の、陽動的な意味合いが強いとの見方をする軍事専門家が多いみたい。ここに来て勃発したイスラエルへのハマスの越境攻撃は、イスラエル民間人や訪問していた外国人に多くの犠牲者を出し、それに対する報復としてイスラエル空軍が、ハマスの拠点であるガザ地区に猛烈な空爆を加えてパレスチナ人側にも多数の死傷者が出ており、イスラエルが予備役30万人を動員して戦時内閣を立ち上げたことからガザ地区への軍事侵攻は避けられないとされ、最終的には第5次中東戦争につながる可能性が懸念されているね。もしそのような事態に陥った場合アメリカや西側諸国の意識がウクライナからイスラエルに向けられ、ウクライナへの支援に対して各国の足並みが乱れるなどの影響を及ぼすことは確かにあり得ることで、ウクライナにとっては中東情勢の動向が気になるところだろうね。しかしながらそれはそれとして、現在進めている反転攻勢作戦の目標は、冬の前の浮きによるぬかるみが発生する前に達成しておく必要があり、ロシア軍によるアウディーウカ攻撃への対処は現地の守備部隊に任せ、場合によってはアウディーウカから撤退したとしてでも反転攻勢は成功させなければならず、ザポリージャ州ロボティネにおける戦線においては、次の奪還目標とされているトクマクの先にあるアゾフ海に近いメリトポリの奪還だぜ。幸いにして、アウディーウカに攻撃を仕掛けているロシア軍部隊は、侵略戦争開始後に動員した予備役などが多いメリドの低い部隊ではないかと見られていて、その証拠として SNS に投稿されて公開されている動画の中に、アブディーウカの南西にあるボディアンの池と水路の脇の、車両1台が通過するのがやっとの土手上の道から、ロシア軍部隊の戦闘車両8両の車列が池に架橋を渡してアブディウカ市内に攻め込もうとしている様子を撮影したものがあるな。動画では戦闘車両の1両目の装甲車がウクライナ軍の攻撃によって格座して動けなくなり、その後ろの2両目にいた BREM 装甲回収車が、格座した装甲車を回収しようと架橋を渡り始めたところ、操縦を誤ったのか橋の真ん中あたりで見事に池に転落したね。するとその後ろで待機していた残りの車両は、格座している1両目や逆さまになって池に落ちている BREM 装甲回収車を助けようともせずに、その場から逃げようと後方に展開し始めたところをウクライナ軍の対戦車ミサイルなどによって攻撃されたんだ。このような統制の取れていない動きを見せる部隊が最前線に出てくるほど、ロシア軍の連動は低下しているものとみられ、アウディーウカのロシア軍に対してはこれまで通り守りに徹しておけば良いとする見方が広がりつつあるってわけ。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。